俺はエリート銀行員だから、俺にふさわしい美人で仕事もできる彼女と再婚するよ。お前みたいな心機臭い女といると運気が下がるんだよ。一円も稼がない、ただの役立たずと割り込んだ。そんな私たちの子供はどうするつもりなの？ゆずきはお前が面倒を見ろよ。俺には愛人との間に新しい子供が生まれるんだ。私と娘を捨て、挙句の果てには愛人を妊娠させ再婚すると言い始めた夫。夫の態度に堪忍袋の尾が切れた私は離婚を決意。無事離婚が成立したのだが、私には他にもしておかないといけないことがあった。大事な手続きをするため夫の職場に行くと、夫と夫の愛人であろう人物がニヤニヤした顔で近寄ってきた。俺が恋しくてわざわざ職場にまで会いに来たのか？専業主婦でお金がないから貯金切り崩すために来たんでしょ？私のことをゴミを見るような目で罵る二人に、私は冷淡とした表情で伝えた。6億円引き取りに来たの。え？私がたまたま買った宝くじが高額当選したと知った夫は、見事な手のひら返しで私に許しを請うのだった。私の名前は相良由美、現在32歳だ。私の幼い頃の夢は介護職に就くことだった。人の役に立ちたいと思っていた。高校卒業後、介護福祉の専門学校に通い、見事合格。子供の頃からの夢を叶えることができた。介護士の仕事は辛いこともたくさんあったが、患者さんにありがとうと言われることが嬉しくて、とてもやりがいのある仕事だった。ある日、仲のいい同僚に誘われて合コンに行くことになった。そこで出会ったのが夫の相良翔太だ。第一印象はイケメンだと思った。話しかけたかったが、クールな口数が少ないタイプのように見えたので、こういう場は嫌いなのかなと話しかけれずにいたのだが、たまたま帰りの方向が同じで、駅まで一緒に歩きながら話してみると、意外とおしゃべりですごく楽しく過ごすことができた。翔太はただの人見知りだっただけで、クールでも何でもなかった。そんなギャップが可愛いと思えた。早々に深い関係になり、私たちは結婚することになった。しかし共通の知人を通して後から分かったのだが、当時私の他にも翔太には彼女がいたらしい。まさかの二股だったことにショックを受けたが、結婚した後に分かったことだったし、どちらにせよ純粋に私を愛して選んでくれたのだと思っていた。結婚してすぐの頃は、二人の休みの日にスポーツ観戦したり、映画館に行ったり、新婚気分を満喫した。そんな私たち夫婦は、宝くじを買うのが共通の趣味だった。最初はスポーツ観戦に行った際に、たまたま見かけた宝くじ売り場。興味本位で初めてスポーツくじを購入してみた。そしたらまさかの当選。ビギナーズラックと言われるものだろう。高額当選というわけではなかったが、それからすっかりハマってしまい、高額では書けないけど、少額で定期的に購入するようになった。例えば、今日は大安らしいから買ってみようとか、今日の朝の占いで1位だったら買ってみようとか、そんな感じだ。数少ない2人の趣味としてはなんだかんだ楽しめていた。結婚して4年目になった頃、子供が欲しいと思っていたけれどなかなか授かれなくて、そろそろ不妊治療を始めないといけないかなと思っていた矢先、待望の第一子を妊娠した。やったな、ユミ。俺たちもいよいよ親になれるんだな。妊娠検査薬の陽性を確認したとき、
夫は目を潤ませて喜んでいた。本当、嬉しい。でも本当に喜べるのは産婦人科に行ってからだね。すごく不安だわ。でもね、なんだか大丈夫な気がする。私の勘だけど。翌日ドキドキしながら産婦人科へと行った。するとエコーを確認した医師が、おめでとうございます。妊娠していますよ。そう言ってくれ、私自身もこの目でしっかりと妊娠していることを確認できた。あまりにも嬉しくて、病院の待合室で夫にすぐメールで報告した。妊娠してたよ。今ちょうど5週目に入ったところだって。安定期に入ったらお互いの両親にも報告しないとね。メールはすぐ既読になり、本当か？よかった。嬉しいよ。本当にありがとう。ユミ、くれぐれも気をつけて帰るんだよ。と返事が来ました。いつも返事が遅いくせに、この時はよっぽど嬉しかったのだろう。私は幸せをかみしめながら帰宅した。その日の夜、これから楽しみだね。翔太は男の子か女の子どっちがいい？迷うな。どっちでも嬉しいけど、女の子だったら娘が結婚するってなった時、寂しすぎて耐えられないかもしれないな。男の子だったら小さいうちは一緒にたくさん遊べるからいいかも。まあね。でも女の子だったら、私は一緒に恋バナとかしたいな。夕食を食べながら、そんなたわいもない話で盛り上がった私たち。それからしばらくすると性別が判明した。妊娠中は夫の支えもあり、何事もトラブルもなく、大変ではあったが、幸せなマタニティライフを過ごした。それから月日が流れるのもあっという間で、私は無事に、可愛い女の子を出産した。私たちは娘に、ゆずきと名付けた。夫婦で協力し合って、いろいろ乗り越えていこうなんて話していたのに、妊娠と出産をきっかけに、私は仕事を辞めた。もともと私は介護士として働いていたため、体力を削られ、夜勤もあるので、続けることが難しかった。しかしこれを機に、夫の態度は一変した。妊娠する前はお互いフルで働いていたため、家事は分担しながら行っていたが、私が専業主婦となると、今日家にいたんだろ？なんで掃除もしてねえんだよ。家にいるんだから暇だろ？もっと手の凝った料理を作れよ。と言い、私のことを罵るようになった。夫の態度がそんなもんだから、夫婦関係はどんどん希薄になり、一緒には寝ているものの、夜の夫婦の営みなどまるでない。寝る場所がないから我慢してるだけだ。本当は俺だってお前なんかと寝たくない。とまで言われてしまう始末。だったら床で寝ろ。と思うが、そんなことを言えるはずもない。まともな会話などまるでなく、夫と話すのは事務的なことだけ。私の方から話しかけても全く聞いてくれないし、適当な返事しか返ってこない。ねえ、昨日ドラマでね。へえ。聞いて、今日ゆずきが。ふーん。と、こんな感じだ。へえ、ふーんしか言わない。会話を広げようという気がないのだろう。適当じゃない返事の時は決まって怒る時だけ。ああ、なんだよこの飯は。味が薄いんだよ。ご飯が進まねえわ。味が濃すぎるものは体に良くないからと思ったんだけど。うるせえ。料理はできない。掃除は雑。何をさせてもまるでダメ。俺が結婚してあげないと、お前みたいな女、誰も拾ってくれなかっただろうな。なんて言われることもしばしば。しまいにはまだ3歳の娘が近寄っても邪険に扱う。パパ、見て、ゆずきが描いたの。そう言って、パパの似顔絵を娘が店に行っても、あ、そう。と、それだけ。こんな父親に子供だって懐くはずもなく、それでも夫の機嫌を損ねて喧嘩になってはいけないと、頑張って耐えてきた。だが最近思ってしまう。私は専業主婦という名の、
ただの家政婦なの？家ではそんな夫だが、彼は大手銀行で働く銀行マン。友人たちにも、いいな、銀行マンの旦那さん、勝ち組じゃん。それにユミのこと大好きみたいだし、と羨ましがられる。確かに夫は外面だけはいい。以前夫婦で友人の結婚式に出席した時も、ユミは料理も上手だし、掃除も洗濯も完璧にこなしてくれるし、本当いい妻ですよ、なんて友人の前で言っていたことがある。そんな夫のセリフを聞いた友人たちは、と盛り上がっていた。しかし実際は、家に帰ってきても私と娘には全く興味もないし、ただのモラハラ夫。家と外ではまるで人が違うのだ。そして夫はとても身勝手だ。休日はどこに行くとも言わずに出かけていき、帰宅は午前様。全く家のことも育児もしようともしない。平日は何時に仕事が終わっているかもわからないし、何をしているのか帰りも遅く、どこにいるのかすらわからない。それについて質問しても、俺がどこで何してようがお前には関係ない。エリートの俺がお金を持って帰ってきてるだけでありがたいと思えよ。と言い怒鳴り出す。さらには、ずっと家にいるくせに、ろくに家事もこなせない能なしが、エリートの俺に文句言うなよ。お前なんて育児を理由におしゃれっ気もなくなって、全然女として見れないんだよ。初めて言われた時はショックで、泣くことしかできなかった。それでも私は諦めず、夫と夫婦関係を再構築しようと、何度も話をしようとした。しかし夫が家に帰ってこなかったり、朝早くに話しかけると機嫌が悪かったりして、すれ違い生活が続いていた。こうして私たちは家庭内別居状態となった。そんな状態だったなら、早く離婚すればいいじゃんと周りに思われてしまうかもしれない。確かに私も何度も離婚の文字が頭に浮かんでいた。しかし専業主婦の私に幼い娘を一人で育てていけるのだろうか。今から急いで就活して仕事は見つかるだろうか。娘が習い事がしたいとか大学に行きたいと言った時に娘の願いを叶えてあげられるだろうか。娘に不自由ない生活をさせてあげられるだろうかと不安だった。ある日、私は一人でスーパーに来ていた。食材を調達するためだ。するとスーパーの隅に、大安吉日と書かれたのぼりを見かけた。宝くじ売り場だ。昔はあののぼりを見ると、翔太と二人で買っちゃっていたな。懐かしいな。なんて幸せだった頃の思い出にふける。だが、もうそんな楽しかった日々は遠い昔のことのように思える。夫は変わってしまった。やけくそで宝くじ売り場に向かった。一人で買うのは初めてだなぁなんて思いながら、久しぶりにくじを購入した。せっかくだ、夫に宝くじを買ったことを話しかけてみようかな。当たったら少しは昔のように、あんなことしたいね、こんなところに行きたいねなんて、たあいもない話ができるかな。そんな淡い期待を持って家に帰宅した。だがこの日も夫は22時を過ぎても家には帰らない。娘を寝かしつけ、一人リビングのソファーでテレビを見ていると、夫の電話番号から着信があった。もしもし、あなた何時に帰ってくるの？翔太さんの奥さんですか？見知らぬ女の声が聞こえた。嫌な予感がし、さっと血の気が引いたように感じた。え、誰ですか？私、ガーナと言います。翔太さんの彼女です。あなたの旦那さん、今私の隣ですやすや寝てますよ。電話の相手は夫の愛人だったのだ。奥さんに話したいと思ってたんです。私、翔太さんのこと愛してるんです。翔太さんも同じ気持ちです。単刀直入に言いますが、だから離婚してください。翔太さんもあなたのこと、家政婦の嫁はそろそろ用済みだわって言ってましたよ。そろそろ切り出されると思うので、
離婚の準備進めてくださいね。不倫をしていた夫には腹が立つが、結婚前もそうだった。私は知らぬ間に結婚前も結婚後も二股をかけられていた。だが今回は正直、夫は浮気しているんじゃないかと疑っていた。平日は帰るのがいつも22時頃だし、休日は家にいない。スマホを片時も離さないし、私に触れ合うこともない。そのため夫の不倫について驚きはしなかったが、不倫しているくせに悪気もなく淡々と話すカナという人物に鳥肌が立った。カナの強気で勝ち誇った口調。毎晩仕事終わりに不倫相手の家に入り浸り、グースか寝てスマホまで奪われている夫に腹渡が煮えくり返る思いだった。そうですか。とにかく夫と話さないと何とも言えませんので、今日は切りますね。またゆっくり話しましょう。いや、翔太さんと話しても同じですよ。実は私、妊娠してるんです。もちろん翔太さんの子です。このお腹の子のためにも、一刻も早く離婚してください。カナのその発言に、思考が停止する。妊娠？嘘でしょ？嘘じゃないです。これからは、エリート銀行マンの俺が、カナとその子を養うよって言ってくれたので、翔太さんには再婚してもらいます。二人でこの子を育てる予定なので、奥さん交代ですね。そうだ。なんならもう翔太さんの荷物もさっさとこっちに送ってくれます？この女は頭おかしいのか？うちにだって大切な可愛い娘がいるんだ。それに夫も夫で、どこに行ってもエリート銀行マンと名乗っているのかと心底呆れる。怒鳴るのも反論するのも嫌になり、わかったわ、住所を教えてくれる？と冷静に尋ねると、あら、聞き分けいいじゃないですか。住所は〇〇市バツバツ町。しっかりとメモを取り、私は電話を切った。日付が変わった頃、夫が帰宅。愛人から電話があったことを伝え、問い詰めるとあっさりと不倫を認めた。もうあいつもすぐ何でも言っちゃうんだから。俺はエリート銀行員だから、俺にふさわしい美人で仕事もできるカナと再婚するよ。家政婦のお前も使えるかなと思って一緒にいてやったけど、最近思うんだよ、お前みたいな心機臭い女といると運気が下がるなって。1円も稼がないただの役立たずと割り込んだ。運気が下がる、役立たず、家政婦。あまりにもひどい言葉の数々に、ぐさぐさと鋭利なもので心臓を刺されたような感覚に陥る。しかし私たちには大切で守るべきはずの娘がいる。そこだけはきっちりしておかないと。振り絞るような声で、ゆずきはどうするつもりなの？と夫に尋ねた。ゆずきはお前が面倒を見ろよ。俺には新しい子供が生まれるんだ。もちろん慰謝料は払うよ。ただの専業主婦のお前には慰謝料がないと生活できないもんな。俺みたいな高給取りには慰謝料くらい余裕で払えるから、お前と違ってな。謝罪の言葉もなく、娘のこともないがしろにする。この男には人間の心がないのだろうか。私の中で何かがプツンと切れる音がした。こんな男に未練など何もない。私が娘を一人で守るしかないのだ。夫はその後、カナについて聞いてもないのに、ペラペラと話し始めた。どうやらカナは入社したばかりの新入社員のようで、まだ24歳らしい。新入社員だが、覚えも早く美人で、みんなから人気者なんだとか。夫は、お前みたいなおばさんとは別れて、俺は若くて可愛いあいつと一緒に第二の人生を歩むんだ、なんて、目をキラキラ輝かせながら言った。夫と不倫相手にここまで散々に言われっぱなしの私だったが、涙すら出なかった。ただただ不幸になればいいのにと願ってやまない。夫はその日最低限の荷物を持ち、いろいろ済んだら離婚届を送るわ、と家を出て行き、翌日もその翌日も家に戻ってくることはなかった。
おそらくカナの家にでも入り浸っているのだろう。私は離婚に向け準備を始めた。慰謝料手続きは離婚前がいいと聞いたことがあったので、離婚届を出す前に弁護士に相談した。夫の荷物はカナから聞いた住所へ送り、私は娘と実家に戻るための準備をした。家中の片付けをしていると、次々と夫の荷物が出てきたので、夫に連絡をした。片付けしてたら、あんたの荷物がいっぱい出てきたんだけど。ああ、悪い悪い。明日にでも取りに行くわ。と言われた。翌日、夫が家にやってきた。なんと横には、愛人のカナであろう人物がいた。はじめまして、元奥さん。私、つわりでしんどいんだよね。離婚届書いてくれた？早く離婚を終わらせてくれません？と言ってきた。その女性は確かに綺麗な顔立ちで、私よりもかなり年下のように見えた。妊婦のカナを支えるように腰に手を回している夫も気持ち悪くて仕方がない。早く帰ってくれという気持ちでいっぱいだった。はい、離婚届とあなたの荷物。私が記入済みの離婚届を出すと、夫が奪い、乱暴に名前を記入すると叩きつけるように渡してきた。ほらよ、記入したから今日中に出しとけよ。はいはい。そう言い、二人はその場を後にした。私はやっと帰ったかと胸をなで下ろす。私には離婚手続きの他に、やらなければいけない大事な手続きがあった。夫との離婚が成立し、慰謝料も二人に一括で支払ってもらった。エリートの銀行勤めと何度も豪語していたのだから当然か。それから一週間後、私は元夫の働く銀行に来ていた。大事な用事があったからだ。私が元夫をスルーして手続きをしようとすると、元夫がニヤニヤしながら話しかけてきた。なんだよ、俺が恋しくなったのか？ほんと、未練がましい女だな。すると、奥の受付に座っていたはずのカナも出てきた。あれ？元奥さんじゃないですか。何しに来たんですか？あ、専業主婦でお金がないから、貯金崩しに来たとか？嫌味しか言えないこいつらに、心底嫌気がさす。違うわ、引き取りに来たのよ。何よ？6億円。は？そう、実はスーパーの隅にあった宝くじのお店で、久しぶりに購入した宝くじ。これがまさかの当選していたのだ。趣味として夫と購入していた時は、二人でドキドキしながら当選結果を見ていた。だが今回は一人で購入したから、どうせ当たるわけがないだろうと期待していなかったので、何気なくネット上で当選結果を見ると、当選おめでとうございますの文字が。この文字って何等でもあまり変化がないので、いつもの真っ当だろうと思い、下の方に画面をスクロールすると、当選金額のところに見たことのない数字が並んでいた。当選金額60000000。1、10、100と桁を数えていく。え、何これ、6億円？あまりの衝撃でしばらく放心状態。ただただ当選画面を眺め、ぼーっと立ち尽くした。その日はなんだか夢みたいな感じで、家事も育児もろくに手がつかなかった。翌日もう一度パソコンを広げて再度確認したが、やっぱり6億円になっている。当選した後の流れをサイトで確認しながら、まだふわふわした気持ちがずっと続いていた。どこか他人事みたいな感じだった。私は一応弁護士さんに、離婚前に購入した宝くじが当選していた場合、財産分与の対象になってしまうのか確認した。しかし夫の原因での離婚で夫婦関係が破綻になっていたのなら、財産分与の対象にはならないとのことだったのだ。事情を二人に説明すると、なんで言わないんだよ。そんなの財産分与の対象だろ。お前だけ全額手に入れるなんてずるいじゃないか。そんなのありえない。不倫して愛人を妊娠させたくせに何言ってるの？
対象なわけないでしょ。それに弁護士にもきちんと確認済みです。嘘だ。元夫はそう言い声を荒げた。なんだよ、俺と一緒にいた時はそんな高額当選したことなかったじゃないか。俺といる時に運を使えよ、クソ嫁が。なんでお前だけそんな。あなた言ったわよね、私みたいな心機臭い女といると運気が下がるって。運気が下がっていたのはあなたのせいだったんじゃない。カナは、なんなのよこの女。翔太くん、もういいでしょ。この女がどれだけお金を持とうが関係ないでしょ。ほら、早く行こうよ。そう言い、元夫の腕を引っ張る。しかし元夫は全く動く気配がない。そして信じられないことを言ってきた。なあ、ユミ、悪かったよ。俺とよりを戻そう。なあ、お前のことをバカにして不倫なんてして悪かった。だからやり直そう。は？何言ってんの？私とお腹の子を養うって言ったじゃない。好きだって言ったじゃない。なのに、こんな元奥さんのとこに戻るですって？だって、6億円もあれば仕事も辞められるんだぞ。一軒家を買って、いい車に乗って旅行にも行けるんだぞ。そんな幸せなことないだろう。お金に目がくらんだ元夫は、復縁を申し出てきた。元夫のあまりにも卑劣な発言に、怒りが火の玉となって体を駆け抜けるのを感じた。あなたって本当にろくでもない人間ね。こんな最低な男と長年一緒に生活していたのかと思うと本気で嫌になる。今までごめん。これからはお前を大切にするからさ。なあ、考え直そう。そう言い、私の腕をつかみ離さない元夫。これにはさすがの私も、ふざけんじゃないわよと元夫に怒号を浴びせた。元夫は私が大声を出したことに驚いたのか、肩をびくりと震わせた。すると私たちの騒ぎを聞きつけたのか、ある人物が奥から出てきた。相良くん、何事かな。支店長。その人物とはこの銀行の支店長だ。元夫とカナは大物の登場に慌てどよめく。何でもありません。そうか。さっき職員から一連の流れは聞いたけど、本当に何もなかったのかな。いや、その、君には後でゆっくり話を聞くことにするよ。カナさん、君との関係もね。元夫とカナは顔が真っ青に青ざめていく。不倫し、愛人を妊娠させ、その話を堂々と銀行内で大きな声で話していたら、そら銀行としてもたまらないよな。ご愁傷様です、なんて思いながら3人を見つめていると、支店長が私の方へと歩み寄ってきた。お客様、この度はご不快な思いをさせてしまい、大変申し訳ございません。そう言い、支店長が私に向かって深々と頭を下げる。それに続き、元夫とカナも頭を下げた。まあこの二人に関しては支店長が頭を下げたため、立場的にも頭を下げるしかなかったのだと思うが。いえ、そんな。高額当選金のお引き取りに来られたんですよね。すぐご案内します。支店長自らのスムーズな対応のおかげで何とか引き取ることができ、私は突然億万長者となった。それから数日後、元夫から鬼電が鳴る。着信拒否しておけばよかったと後悔した。最初は無視していたが、あまりにもしつこいようなので、もしもし？と電話に出る。すると、ユミ、よかった、電話に出て。なんのよ？あの日以来、俺の上司がカンカンなんだよ。お前みたいな奴がいると銀行全体の信用に関わるって、ひどいと思わないか？俺は今までずっと頑張ってきたっていうのに。状況を察して、私は大きなため息をつく。その上司もいい方だね。上司の方は、あなたみたいな品性のなさがいずれ銀行に大きな不利益を招くと考えたのじゃないかしら。元夫は私の冷静な態度に声を詰まらせる。私は続けた。それにあなたが頑張ったのは女遊びだけでしょ？それは、それじゃあ、あなたが会社での立場が危ういなんて話、
心底どうでもいいからお達者で。そう言い電話を切った。少しすっきりした気がした。それからの話、知人に聞いた話によると、元夫はそのまま降格処分となり、地方に左遷されることとなったらしい。不倫をし銀行内で騒ぎ立て、秩序を乱したからの処分だそう。また元夫が私が当選したことを知り、手のひらを返すように私に復縁を申し立てた一部始終を見ていたカナは、元夫に大激怒。元夫に、実はお腹の子、あなたの子じゃないわ。違うな。あなたの子じゃないかもしれないが正解かな。私、他にも何人か結婚する候補がいたの。あなたがエリート銀行マンって言い張ってたから結婚するにはいいかもって思ってたけど、降格して地方に飛ばされた立場が危うい銀行員なんていらないわ。私、もっとマシな人と再婚するから、さようなら。と言い、突然銀行を辞めて音信不通となったらしい。カナには他にも結婚候補がいて、元夫がエリート銀行マンだと思ったから再婚しようとしていたのだろう。それがただの平社員となり、立場も危うい銀行員などいらないと見切りをつけたのだ。ホラーよりも怖い話だなぁと思ってしまったが、元夫は結局愛人にも捨てられ、嫁と子供にも逃げられ、職場での立場も危うくなった。本当にざまあ見ろという感じだ。私はというと、当選した金額で娘と二人マンションに引っ越しをした。6億円という大金があれば仕事もしなくてよかったかもしれないが、慎重な私はすぐさま仕事を探し、正社員として介護士に戻ることとなった。娘の将来のことも考えると、浪費しまくることは避けたかった。ただ少しくらい贅沢はしようと、娘と私の両親とハワイ旅行に行くことにした。とてもいいホテルに泊まれて、親孝行もできて、娘との時間を過ごすことができ、本当に良かったなぁと思っている。これからもたくさん娘と旅行に行き、いろいろ学び、好きなことや趣味が見つかればいいなぁと思っている。これからの第二の人生を、可愛い娘と一緒に幸せに暮らしていこう。5LDK の新居が完成し、これからは私と夫と私の両親で幸せに暮らせると思っていた。しかし、引っ越し当日、新居に到着すると、想像していない光景に目を見開いた。家の前にはなぜか義両親と義姉の姿があったのだ。私がポカーンと口を開き、言葉を出せずにいると、夫がやってきて、この家は俺の両親と姉貴が住むから、と言い出したのだ。え？ちょっとどういう意味？思いもやらぬ夫の発言に一瞬パニックになり、思考が追いつかない。お前は格安アパートでも借りたら？どうせ俺がいないと普通のアパートも借りられないだろうけどな。皮肉たっぷりの言葉を私に投げつけてくる。まさか、そんなことを言われると思っていなかった。私は目を見開いた。なぜ、私と私の両親が、いろいろと調べて、両親の名義で買ったこの家に、義両親が住み、私たちは追い出されなければいけないのか。私には、全く理解できなかった。そう、わかった。これ以上、この家族に何を話しても無駄だ。そう思った私は、その場を後にすることにした。義母、義父、義姉は、私がその場を立ち去ろうとすると、クスクスと笑いながら、やっと息子と離婚してくれるのね、と喜んでいた。しかし数ヶ月後、義家族たちは、どん底に落ちるのだった。私の名前はリナ。現在30歳の会社員だ。夫のヨシヒコとは結婚して3年が経つ。私たちの出会いは大学時代に遡る。高校生の頃、バイトや友人と遊ぶこともやめて、必死に受験勉強に励んだ。
そして晴れて希望していた大学に入学することができた。大学に進学し、新しく始まったキャンパスライフにワクワクし、胸を躍らせていた。そんな中、サークルの説明会で、どのサークルに入るか悩みながら、校舎内でうろいろと迷子になっていたところ、一人の先輩に声をかけられた。それが夫の吉彦だった。彼は私よりも一つ年上で、自分のサークルを紹介したいとのことで案内をしてくれた。ここだよ、俺が所属してるサークル。え？軽音楽部？そう、楽しいよ。楽器は？触ったことはある？いえ、全く。そっかそっか、でも全然大丈夫。ここは人もいいし、とにかく緩くやってるから楽しく活動はできると思うよ。本当ですか？全然触れないですよ。大丈夫だよ、初心者も多いし、それぞれのペースやレベルに合わせて練習や演奏会をしてるからさ。そう丁寧に教えてくれた。他に入りたいサークルもなかったし、一緒にいた友人が軽音部に興味津々だったため、友人と二人で軽音楽サークルに入ることに決めた。初心者でも大丈夫と言われていたが、実際練習が始まるまで緊張してドキドキしていた私。それに気づいた吉彦はすぐに私のそばに来てくれて、先輩たちの紹介とギターの弾き方を優しく丁寧に教えてくれた。サークルの雰囲気はとても良く、みんないい人たちだったので、毎週のように飲み会にも参加し、楽しいキャンパスライフを過ごすことができた。そんな中、約2年が経った頃、吉彦が卒業するタイミングで彼から告白された。実は俺ずっとリナのことが好きだったんだ。俺はもう卒業して就職してしまうから、こうして会えなくなる。だからその前に悔いのないようリナへの思いを伝えたくて。え？俺と付き合ってください。実は私も彼のことをとても素敵な人だと思っていた。だけど私よりも年上で、誰にでも優しい彼は、先輩たちからも好かれていたし、きっと私のことなんて、ただの後輩としか見てないだろうなと思い、彼に対する恋心は、誰にもバレないように隠していた。だから彼から告白をされた時は、驚いたし、すごく嬉しかった。実は、私も、吉彦先輩が好きだったんです。私でよければ、付き合ってください。本当か？嬉しいよ。すごく嬉しい。こうして、私たちは付き合うこととなった。大学生と社会人なので、会える時間は週末だけと限られていたし、彼が新しい環境でたくさんの人と出会っていることに、焦りと不安を感じる日もあった。それでも彼は、とても誠実で私を不安にさせないように気遣ってくれ、年上らしく、私を引っ張ってくれ、いろんなデートスポットに連れて行ってくれた。私がまだ学生だからといって、おごってくれることも多く、男らしい姿に惹かれていた。彼のおかげで交際は順調だった。そして、私が大学を卒業し、就活をしている時も、的確なアドバイスをしてくれていた。そのおかげで私は、自分がしたい仕事に就職が決まり、晴れて会社員となった。リナ、就職おめでとう。ありがとう。吉彦のおかげだよ。そんなことないよ。リナが一生懸命頑張ったからだよ。ありがとう。仕事は覚えることも多く、慣れない環境で忙しく、挫折しそうな時もあったが、その度に、吉彦が私のことを支えてくれた。ある日、吉彦から、仕事終わりに話があると呼び出された。突然どうしたの？実は転勤が決まったんだ。東京の本社に異動になった。え？東京？大阪出身でずっと大阪に住んでいた私たち。彼が東京に行ってしまうと遠距離になってしまう。だが本社異動とは彼が会社から認められている証拠で、出世の第一歩だったので断るわけにはいかない。落ち込む私の顔を見た吉彦が、
私にこんな提案をしてくれた。俺はニナと離れたくない。今後も一緒にいたいと思っている。だから俺と結婚してくれないか。私は彼の提案に驚き目を見開いた。ダメかな。私も彼のことが大好きだったし、いずれは結婚したいと思っていたので、喜んでと返事をした。こうして結婚することとなった私たち。私も東京についていきたかったが、就職したばかりの新入社員だった私に移動の要望が通るはずもなく、泣く泣く夫は単身赴任することとなった。だが夫の中でも新婚ということがモチベーションになっていたようで、仕事をバリバリ頑張ってくれており、上司からの評価や信頼も大きくなっていたようだった。そんな夫の後を追うように、私も仕事に精を出すようになった。しかし、私が仕事に精を出すことに、それを良くないと思っている人物がいた。吉彦の家族だ。義両親はとにかく古い考えの持ち主で、私が仕事上、東京にはついていけないと決断した時も。あなた、正気なの？女のあなたは、仕事を辞めて、夫についていくのが普通でしょ。まさか夫より、仕事を取るなんてな。今時の子たちの考えは、わからないものだな。と、眉間にシワを寄せながら、露骨なまでに嫌味を言われた。吉彦の二つ年上の姉である、さゆりさんも。え？ニナさんついていかないって本当？私だったら迷わずついていくけどなぁ。と、ぼそっとつぶやいた。さゆりさんとヨシヒコはとにかく仲がいい兄弟で、昔から恋バナを二人でするらしい。それにしても、なぜここまで言われないといけないのか。少しうつむきながらも、何も言い出せずにいると、ヨシヒコが慌てて。違うよ！ニナは俺についていくと言ってくれて、会社にも掛け合ってくれたんだよ。ただ、会社がそれを許してくれなかっただけだよ。と、フォローしてくれた。それでもまだ不服そうだったが、その場はなんとか収まった。だが、この時から義両親は、私のことを好きでないのが一目瞭然だった。その後も、夫が単身赴任で家にいないことを知りながらも、義母と義子は、何度も家にやってきた。いやあ、相変わらず掃除が苦手なのね。本当よ。冷蔵庫にもあまり食材も入ってないし、自炊もしてないんじゃないの？そう言いながら、勝手に冷蔵庫やいろんな部屋を開けながら言う。私一人で暮らす家なのだから、多少散らかっていようが、自炊をしていなかろうが、関係ないじゃないか。と、心の中では思っていたが、もちろん口に出すことはできず、と流していた。だがしまいにはクローゼットの扉まで勝手にバンバンと開け始めたので、さすがの私も恐る恐る、あまり勝手に開けないでくださいと注意した。その瞬間、義母は鋭い眼光で私を睨みつけ、なーに？見られて困るものでもあるの？浮気してるんじゃないの？と言い出す始末。そういうわけではないですが。そもそも女はね、家をきれいにしておくのが当たり前なの。いくら一人で住んでようが関係ないの。そうよそうよ。そう言い、ギャーギャーと騒ぐだけ騒ぎ去っていく。本当に勘弁してほしい。そしてそれから一週間後、また突然家にやってきた義母と義子。今日はどうなさいましたか？何？用がなければ来ちゃいけないの？いえ、そういうわけでは。平日の昼間から暇そうね。テレワーク中なのであまり時間がないのですが。テレワークですって？どうせ仕事なんてしてないくせに。偉そうね。そうよ。仕事してる風でしょ？いや、本当にそろそろ帰っていただかないと、打ち合わせも始まるので。あまりにしつこく家にやってくるので、少し冷たい態度であしらってみたが、
この二人は全く気にする様子はない。どうせ義彦から仕送りでももらって生活してるんでしょ。義彦はあんな立派に働いているのに、あんたと来たら、はぁ、別居してることをいいことに嫁は家でゴロゴロか。ほんといいご身分ね。わざとらしい大きなため息をつきながら、義母は私のことを睨みつけた。確かに義母の時代には家で働くといった環境が少なかったのかもしれない。だが今は在宅ワークの環境が社会的にも浸透しているのだから、もう少し分かってほしいものだ。義子についても、何を根拠に私が仕事をしていないと決めつけているのか、さっぱりわからない。何度もお伝えしてますが、私今仕事中なんです。今日はお引き取りください。半ば強引に二人を家から追い出した。それが気に食わなかったのか、家の扉を閉める間際に、義母が、義彦が大阪に戻ってくる頃には、あなたのことをきちんと考え直すように伝えておかないとね。離婚するか、嫁を押し付けしなさいってね。そう言い残し、義母は去っていった。いつもこうだ。去り際に何かと文句を言って帰っていく。私はもううんざりしていた。このままでは家でゆっくりすることも仕事をすることも邪魔されてしまう。義母は私が一人暮らしをしているから平然と人の家に上がって攻撃して帰っていくんだ。こうなったら私が一人暮らしをやめるしかない。そう思った私はすぐさま両親に電話をした。もしもし、お母さん、これから私と一緒に住まない？え？どういうこと？私は事情を説明した。母は父にも事情を説明するから待ってねと言い、電話が切れた。しばらくして母から電話が。父さんもそういう事情ならすぐにでも実家に帰っておいでだって。本当？ありがとう。もう、リナはいつも急なんだから。こうして私は実家に帰ることになった。久々に実家に帰るとすでに私のために部屋を開けてくれていて、ご飯も作ってくれていた。やっぱり両親はとても優しく、ほっとする。久々の実家にワクワクしながら家中をうろうろしていると、外装は剥がれ落ち、ところどころにひび割れも目立つ。床の傷や水回りも汚くなり、かなり老朽化が目立っていた。この家も古くなってきたね。実は前から母さんと話してたんだけど、家を建て替えようかと思っているんだ。え？そうなの？いいじゃない。それでなんだが、義彦くんが大阪に戻ってきたら、お前たちも一緒に住んだらどうだ？無理にとは言わないが。え？いいの？もちろんだよ。義彦くんが嫌じゃなければだがな。そう言ってくれて嬉しいよ。聞いてみるね。その日の夜、義彦にも同居しないかと聞いてみた。お父さんがそう言ってくれたの。俺はいいよ。むしろ新築に住めるようになるなんて嬉しいよ。本当？そしたらお父さんに言っておくね。ありがとう。家のことは任せたから、ひとまず東京で頑張るよ。同居というと少し嫌がるのではないかと心配していたが、意外にも義彦はかなり喜んでいるようだった。そして私は両親と一緒にマイホーム計画を始めた。水回りは毎日使うものだし、お互い気を使うから別々にしようとか、玄関も二つつけようとか、話も盛り上がった。夫にも床の色は何がいいかとか、間取りの相談とかをし、思っていた以上に順調に話も進み、家が出来上がるのを楽しみにしていた。しかし、ここでいい顔をしない人たちが、義家族だ。義彦から家を建てることを聞きつけたのか、ある日、義母から電話がかかってきた。いつの間に一人暮らしをやめたかと思ったら、家を建てるんですって？ええ、まあ。それに何？私の息子とあなたの両親と同居するんですって？
よくもまあ、そんなお金があるわね。一体誰のおかげでそんな贅沢な生活ができるのかしらね。今日も京都で、義母の嫌味な言い方は変わらない。義母のことだ。どうせ、義彦のお金を使って新居を建てると思っているのだろう。義母にとって、義彦は大切な息子かもしれないが、そろそろ息子の家庭のお金事情に干渉するのをやめて、子離れしてほしいものだ。何か勘違いされているようですが、お金のことは私たち家族の問題なので、放っておいてもらえますか？口に出してから、あっと思った。いつもネチネチと嫌味を言われていたせいで、思わず思っていることをそのまま口に出してしまった。はあ？何よその言い方。本当に生意気なんだから。覚えてなさい。ヨシシコに言いつけて。私にそんな態度を取ったことを後悔させてやるんだから。その声とともに、義父の声で。またあのクソ嫁か。もういい。話すことなんてない。という発言も聞こえてきて、そのまま私の返事を待たずに、ブチッと電話が切れてしまった。クソ嫁って、私は自分が思っている以上に、義彦の家族から嫌われていたのだろう。しかし、あの人たちに構っている時間もない。両親と一緒に同居する予定の家は、二世帯住宅ということもあり、お互いの家庭のことを考えた間取りになるように何度も案を練って、やっと間取りも決まり、ショールームにも足を運び、バタバタとマイホーム完成に向けて準備に取り組んでいた。しかし、この頃から、義彦からの連絡は少なくなっていった。事情を聞くと、仕事が忙しいとのことだったので、気にしないようにしていたのだが、後日、義彦から電話が来た。来月から、大阪に帰ることが決まった。と、新居の完成も間近だったので、帰ってくる頃には、新しい家に一緒に住めるねとみんなで喜んだ。しかし、その喜びは、一瞬で消え去った。義彦が大阪に帰ってきてから、一週間後には家が完成するそうで、その間、義彦は義実家で暮らすといい、私たちは別々の場所で暮らしていた。それから一週間後、5LDK の家が完成した。引っ越し作業は翌日に行うという話を義彦としていた。そして約束の日、新居も完成しているので、義彦との約束の時間通りに現地に到着し、家の中に入った。すると、思いもやらぬ光景が目に入ってくる。え？どうして？そこにはなぜか、義両親と、義子の姿があった。あら、他人が私たちの家に何の用かしら。私たちの家？私がポカーンと口を開き、言葉を出せずにいると、義彦がやってきた。この家は、俺の両親と姉貴が住むから、今日はその下見に来たんだ。え？ちょっと、どういう意味？思いもやらぬ義彦の発言に、一瞬パニックになり、思考が追いつかない。お前は、格安アパートでも借りたら？どうせ俺がいないと、普通のアパートも借りられないだろうけどな。皮肉たっぷりの言葉を投げつけられる。まさか、そんなことを言われると思っていなかった私は、目を見開いた。何があったら夫の態度がこんなにも豹変するのか。それに、義彦のその姿を、義彦の後ろでニヤニヤしながら見つめる、義両親と義子にも不信感を覚える。突然何を、何があってそんなことになってるの？母さんと姉さんから聞いたよ。いろいろと心当たりはあるだろう。いや、こんなにもひどいことをされる心当たりは皆無だ。全くもって何が言いたいのかさっぱりなんだけど。いい加減にしろよ！義彦は突然顔を真っ赤にし、怒号を上げた。お前、不倫してるんだろ。それに俺と結婚したのも金目当てなんだろ。ちょっと待って、何を言ってるの？不倫？するわけないでしょ。金目当てとかも意味がわからないわ。そんな風に思ったことなんて一度もない。一人暮らししてるって言ってたくせに、男と同棲してたんだろ。母さんが
お前が住んでる家に行ったら、男物の歯ブラシとか服が置いてあったって言ってたぞ。お前がクローゼットの中も見られないように必死に何かを隠していたって姉さんも言ってたし、母さんと姉さんに不倫がバレそうと思ったから一人暮らしもやめたんだろ。男物の歯ブラシなんて置いてたこと一度もないわよ。それにクローゼットの中を勝手に見られたら誰だって嫌でしょ。あと私が一人暮らしをやめたのは、頻繁にお母さんとお姉さんが家に来て、そうやって意味のわからないことを言うのが嫌だったからよ。そういい、義母と義子を睨みつけた。しかし二人は全く動じず、私を睨み返してくる。それに俺の金ばかりに手をつけて、勝手に口座からお金を引き落として遊んでるらしいじゃないか。それで足りなくなったら父さんに金をくれとせがんだらしいな。リナがそんな奴だったなんて。怒りで手を震わしている。だが私には身に覚えのない話ばかりだ。そもそも夫と私は完全にお財布が別で、毎月決まった額だけを共通の口座に振り込んでおり、そこから生活費や家賃が引き落としされるようになっている。生活口座からいくら引き落としされているかも自分で通帳記帳に行けばわかるはずだ。それに共通の口座以外には夫がどれだけ稼いでいて、どれだけ貯金しているかも知らないし、干渉していないのに。また私は一度も義父に連絡を取り、お金が欲しいなんて言ったことはない。そもそも義父個人に連絡をしたことなんて一度もない。何のでっち上げだ。俺はお前を絶対に許さないぞ。分かったらとっとと出て行け。ほら、離婚届だ、書いておけよ。そういい、私に離婚届を投げつけてきた。私の話に全く耳を貸さない夫。最初から私のことを信じるつもりなんてないのだ。分かった、さようなら。私は立ったばかりの家に背を向け、その場を後にした。昔から義彦は私が会社の飲み会などに行くだけでも少し機嫌が悪くなる人だった。それでも遠距離だったし仕方がないと思うようにしていた。だがもう限界だ。私の堪忍袋の緒がプチッと切れてしまった。何を話しても信じず、妻である私の言葉を信じようとしない。これ以上はここにいても仕方がないと思った。私の去り際、義家族はこちらを見ながら、これで義彦も安心して暮らせるわね。これからまた婚活でもすればいいさ。きっとこんな女よりいい奥さんがすぐ見つかるよ。やっと金食い虫も消えてくれたようね、とクスクス笑っていた。絶対に許さない、覚えてなさい。私は実家に帰り、すぐに両親に事情を説明した。両親も義家族の行動にはブチ切れていた。父は考えがあると言い、私はその提案に乗ることにした。ひとまず父が名義人になっていた家を義彦の名義へ変更した。もちろんローンの名義人も義彦にした。私の方から義彦には電話をし、今後その家に住み続けるなら名義人は変更すると伝えた。義彦は、どうせ15万くらいだろう、そのくらい払えるさ、お前と違ってな、と言いすぐに引き受けてくれた。嫌味な言い方に腹は立ったが、すぐに了承してくれたのは私にとっても都合が良かった。この後義彦が支払っていけるのかを調べるため審査が入るそうだ。審査に通らなかった場合は一括返済または売却し保証となるらしい。しかしそれから数日後、私の予想通り夫から電話がかかってきた。かなり慌てているのか息を切らしているようだ。今ローンの請求が来たんだが、これはどういうことだ。義父の声で、早くあの女を呼び出せ、と怒鳴り散らす声も聞こえる。どういうこと。金額だよ、なんだよこの金額は。どうやらやっとローンの連絡が義彦に行ったらしい。知らなかったの。月30万よ、支払えるのよね。
30万。立地もよく、人気エリアに立った家。二世帯住宅ということもあり、バリアフリーを意識した内装にしていた。土地もかなり広く高額だった。名義変更する際に、きちんと書類も見せていたのだが、吉彦はちゃんと見ていなかったらしい。私の両親は退職金もあったし、資産家だったということもあり、問題なく支払える金額だったが、だが、吉彦には到底支払える金額ではないだろう。そう、30万。きちんと書類も見せたでしょ？それじゃあ、ローンの支払い頑張ってね。あ、そもそも、ローン通らないかもね。そう言い、電話を切った。後日、吉彦から、話がしたい、と連絡があった。離婚についても話をしなければいけなかったため、ひとまず私の両親も交えながら、会ってもいいと伝え、喫茶店で待ち合わせをした。約束の時間より前に、吉彦は到着していた。彼は、痩せ細っているように見えた。話って？ニナ、本当にごめん。全部、ニナが正しかった。吉彦はやっと私が本当のことを言っており、両親と姉が嘘をついていることを知ったらしい。情を聞くと、ローンが通らず、あの家に住めないと分かった両親が、すぐに私を連れ戻せ、と言ったそう。しかし夫は、私に裏切られたので一緒に住めないと伝えると、今までの話は全て嘘だから、引き戻せと言い、あっさりと嘘を認めたらしい。なんとも、あの人たちらしくて笑えてしまう。だから言ったでしょ。不倫なんてしてないし、あなたのお金なんて使わないって。本当に悪かった。お願いだ。許してほしい。無理無理。許すわけないでしょ。今日あなたに会ったのは、離婚が成立したことを伝えるためよ。あと、謝罪を聞くためにね。離婚届。出したのか。かすれそうな声で聞く元夫。当たり前でしょ。あなたが投げつけてきたんだから。これで私とあなたは無関係なので、せいぜいご両親とお姉さんによろしくお伝えください。そう言い、席を立とうとした瞬間、吉彦に腕をガッと掴まれた。お願いだよ、許してくれよ、頼むよ。目に涙をためながら懇願する情けない元夫を見て、さらに気持ちが冷めていくのを感じた。すると、今まで黙って隣にいてくれた父が、口を開いた。おい、うちの娘から、その汚い手を離せ。娘を裏切っておきながら、今更都合が良すぎるんじゃないのか。もう金輪際、娘には関わるな。わかったか。父は、顔を真っ赤にし、怒り心頭のまま発した。父のこんなに怒る姿は、生まれてから初めて見た気がする。吉彦は、父に怒鳴られ、萎縮してしまったようで、私から手を離した。そして私たちは、その場を後にした。後から聞いた話によると、結局吉彦はローンが通らず、一括返済か、売却を命じられたらしい。もちろん、一括返済なんてできるわけがなく、売却を選んだらしい。吉彦は、自分を騙した両親と姉とは、絶縁したそう。そして今は、格安アパートに住んでいるそうだ。元義両親と元義子は、大好きな吉彦に絶縁され、号泣していたようだが、私にはどうだっていい話だ。その後、どうやって暮らしているかは知らない。私はというと、両親と一緒に前の実家で暮らしている。老朽化したままで古い家だが、父と母が一緒にいてくれるだけで、今は幸せだ。父は、また新しく家建てようかな、なんて話していたので、近い将来、両親に恩返しとして家を買ってあげられるように、私も、仕事をこれからも頑張っていこう。